はい、というわけで今日もやってきました。今日はね、里庄町に来てます。里庄町の里庄駅ね、藤井風さんの地元でございます。まあね、高校時代は岡山市内の高校に通ってたので、まあ、間違いなくこの駅を使っていたのかなと思いますけども、まあ、以前もねご紹介して、中にはあなたかな、紅白のおめでとう的な垂れ幕がありました。もう貼ってませんね。なくなってます。以前来た時はあったんですけども、まあ今日はちょっと、前回ね撮影しなかった場所をちょっと歩いていこうかなと思います。で、 PV のね撮影の場所にもなったこの高架橋をちょっと歩いてみようかなと思います。このね、高架橋が PV のワンシーンとなったんですけど、以前撮影した時いつだったかな、1月終わって、あ、1月の真ん中ぐらいに行った時は紅白のね垂れ幕があったんですけども、ちょっと歩いていきましょう。ここに登るのは初めてです。この辺かな、この辺っていうか、あの先かな。この辺かな。で、こっちにも、こっちにも降りれるんですね。で、この目の前に見える商店も PV のワンシーンになったそうです。公園がありますね。公園と綺麗な住宅街。
もしかしたらね、ここでゆっくりしていたのか、遊んでたりしてたかも、来たことあるのかもしれないです。結構眺めがいいですね。だから電車に乗って、あ、降りて、あの高架橋を渡って、でちょっと買い物して、ここでまあ飯を つまんだりとかあったかもしれません。でこちらがね、先ほどの商店になります。裏ですね、裏側にフードセンターっていうのがあって、でここでなんか多分食べ物とかまあ作ったりして出してるのかな。総合食品、よし。はい、というわけで今日はこんな感じで、もう本当にただ歩いただけですけども、まあね、本当に藤井さんのファンでね、行きたいけど距離があって行けないとかいう方のためにちょっとお送りしたような感じになりましたけども、まあ興味ある方はね、ぜひ行ってみてください。ありがとうございました。このチャンネルがいいと思ってます。悪いと思ってます。